それでは最初に登場いただきますのは平野力のパクさんです。皆さん大きな拍手でお迎えください。それでは続いてのお手紙は平野力の渚先生よりお預かりしております。パクちゃんへ。平野力開校当初よりずっと一緒に踊ってくれているパクちゃん。ショーチームルアヒネダンサーとしてさまざまなショーで活躍するだけでなく、大会出場やさまざまなワークショップやイベントを通じ、文化や降りた七を積極的に学び励んでくださっています。2023年にはタヒチへ渡り、貴重な経験を共にできたことは本当に嬉しかったです。平野力メンバーだけでなく、さまざまなご縁を大切に育み、常に周りへハッピーへ導く太陽のような存在のパクちゃん。私もその優しさと人柄にいつも支えられてきました。この長い日々には大変なことや諦めそうになる時もたくさんあったと思います。良いことだけでなく、さまざまな日々を超えて今もずっと一緒に踊ってくれていることへ
心から感謝しています。今日は平野力誕生10周年を迎えた日。この記念すべき特別な一日に平野力生徒代表ダンサーとして踊ってもらえることを嬉しく思います。私たちにとって思い出の名曲をパクちゃんらしく楽しんで踊ってくださいね。いつもずっとありがとう。平野力渚。それでは第2部最後の演目です。パクさんに踊っていただきましょう。大きな拍手でお迎えください。Wananaite mamalu ite ahi ahi Ekua Tiare ite no ano No ano May divine mata o hina.
いかがでございましたか？新年明けて本当にすぐのショーだったので緊張もめちゃくちゃしていて、今みんな仲間も家族も来てくれて応援してくれたのですごく幸せな気分です。ありがとうございます。素晴らしいパフォーマンスありがとうございました。お教室の告知などございましたらぜひぜひ。私のスクールは平野力タヒチアンダンススクールというスクールに所属しています。平野力は上野近辺で活動することが多いんですけれども、夏だったりとかも結構ショーたくさん出てて人数もバーッといっぱいいてバーッといるんですけどバーッと出ててすごく盛り上がってなんだろうな、お祭り騒ぎなチームです。とても楽しいチームなのでもしどこかのイベントで見かけた際にはチーフンって声かけていただければ嬉しいです。ありがとうございます。